ゴスペルレディオステーションをお聞きの皆様、お元気でしょうか。ゴスペルフォークシンガーの神山美沙です。今月も毎月第4週目にお送りしています、神山美沙の君は一人じゃない、お届けしていきます。さあ、もう本当に冬が来ちゃったっていう感じの寒さが続いております。まあもうしょうがないよね、11月も終わりだし。うん、でもなんかこうまだこうなんか伊達の薄着をしちゃうというか、まだ大丈夫、まだコートは着ないみたいな感じでね、そんな感じでこう過ごしてると本当になんか風邪ひきそうになりますよね。もういいんじゃないかなね、自分に本当に優しくしてあげようって思って、最近はマフラーを巻き、やっとコートを着て歩くようになりました。皆さんはどんな風にお過ごしでしょうか。さあ、今日はですね、皆さんにお届けしたい曲、そしてお知らせしたい CD があります。そうですね、ハロージダスフェスティバルというのが、まあ、このコロナ禍で、始まったんですね。神奈川県の大和市というところにある引地台公園というところで、しばしば開催してきましたので、こちらでもご案内したことあったと思いますけど、野外ライブなので、まあ、コロナ禍でも換気はバッチリということで、みんなでね、まあ、いろいろ気をつけながらずっと開催してきておりました。まあ、たまに違う地域でもやったりもしたんですけども、まあ、基本的には神奈川県の大和市が拠点のそんなイベントです。で、まあ、このイベントには私たちの仲間である、横山大輔くんが、まあ、主催で、私たちの仲間たちは協力してずっとやってきたんですが、まあ、一つは私たちの歌う場所ももちろん必要だったんですけども、もう若い世代、10代、20代の子たちが本当にもっとね、活躍してほしいな、そんな思いを私たちは持っていたので、そのような若い子たちにもその場を提供するっていう、そういう趣旨でもやっていたんですが、まあ、今回はそのイベントに出演してきた、まあ、私たち一人一人のそのミュージシャンの音源を集めて、そして一枚の CD を制作しました。で、このハロージーザスフェスティバル自身がもっともっと私も続いていってほしいなと思いまして、で、そのためにはやっぱり資金がね、必要になってきます。で、やっぱその開催するための資金を、まあ、なんとかこう、作りたいなっていうのもあって、この CD を作ろうということで、みんなで曲をね、提供して CD を作りました。そしてもう11月から発売開始しています。まあ、そんな CD に私もですね、曲を提供させていただいたんですが、今回提供させていただいた曲は、聖書の中に出てくるザーカイという人をテーマに作った曲になります。その曲名は僕の名を呼んでいるという曲。実はこの曲のこの音源自体はですね、10年前、2013年に、制作したんですね。岩本正樹さんというピアニストでプロデューサーの方が、まあ、プロデュースしてくださって、で、素晴らしいバイオリンも入って、本当に素晴らしい、私も大好きな曲で、音源なんですが、10年前にとある、まあ、コンピレーション CD に提供した曲なんですね。しかし、まあ、私自身はそのコンピレーション CD は自分自身では売ってなかったので、意外と知られてないというか、知る人ぞ知るみたいな、そんなアルバムに収録されている曲でした。で、ライブでも何回か歌ってたんですけども、で、この曲が好きって言ってくれるお客さんもいたんですが、最近は全然歌ってなかったんですけども、10年経った今、まあ、もう一度この、音源をね、自由に使っていいよと、まあ、言ってくださったので、私自身もどうしようかなと思ってたら、このハロージーザスフェスティバルの、ね、曲として提供させてもらう機会をいただきました。すごくね、本当に大切な曲です。特に、まあ、子供の頃から聞いてきたザーカイという人の話なんですが、短く皆さんにもシェアしたいと思うんですが、まあ、ザーカイという人は主税人、ね、税金を取り立てる人でした。しかも、必要以上に多く取り立てて、その浮いた分を自分の懐に入れる。それでお金持ちになっていたんです。だからみんなにとっても嫌われていました。でも彼が、ある日、町にイエス・キリストという人が、通りかかるという噂を聞いたんです。で、町中その噂で持ちきりで、もう町も人がいっぱいイエスを見ようと、こう、出てきていました。で、彼はですね、ザーカイは背が低かったので、なかなかね、その、群衆に飲まれて、イエスが来てるんだか来てるんだか分かんない、そんな状況になっていた。そしてどうしても彼は、
イエスという人を見たかったんですね。奇跡をいっぱい起こすような救い主なのか、そのような人が来る。一度見てみたい。そんな風に思ったんでしょうね。それで彼は木に登ってイエスを一目見ようと待っていたんです。するとですね、イエスがいよいよ通りかかります。ね、木の下を通り過ぎるのかな、そんな風に思っていた時に、なんと木の下に止まって、ザーカイを見上げて、ザーカイ、急いで降りてきなさい。今夜はあなたの家に泊まることにしてあるんだよ、と、そのようにザーカイに声をかけられたんです。ザーカイの名前を呼んでくれたんです。その声は本当に温かくて、嫌われ者のザーカイを呼ぶ、ザーカイ、ザーカイという声とは違う。ザーカイ、降りておいで。そしてあなたの家に行くからね。あなたの人生に私をね、招いてよって、そういうふうに言っている、そんな温かい声だった。まあ本当にこのところから私も感動してですね、この曲を作りました。今日は皆さんにこの曲を聴いていただきたいと思います。ぜひ CD もハロージーザスフェスティバルのこのウェブサイトがあります。そちらからゲットしていただきたいと思います。それでは今日はこの曲を聴きながらお別れです。また来月この時間に神嫁さんの君は一人じゃないでお会いしましょう。またね。It's good.